ロビンくんの部屋。はい、皆さんお疲れ様です。はい、今回はですね、リアブレーキ、こちらの交換の方をしていきたいと思います。これもね、フロントと同様に、これブレーキローター、それとブレーキパッドですね、こちらを交換していきます。はい、それではね、早速作業の方を始めていますけども、フロントブレーキと同じようにリアブレーキの方もブレーキセンサーの方がついています。でこちらについては、リアはですね、運転席側ですね、の方に1つついてます。助手席側の方はセンサーはありません。センサーはクリップで止まってるだけなんで、こう引っこ抜いたら簡単に外れます。はい、続いてね、キャリパーの方を外していきます。共回りしないようにね、2つ、スパナね、使って外していきます。これもね、2箇所で止まってるだけなんで、これ上下ね、1箇所ずつ緩めて、ボルトを抜いてですね、キャリパーの方を外していきます。はい、ということでリアキャリパーの方ね、外れました。リアブレーキの方はですね、結構ね、こうダストとかがね、たくさんついて、かなり汚れておりました。この辺のね作業はフロントブレーキと同様なので、ちょっとね見づらいなと、思う方はですね、フロントブレーキ編の方をねまたご覧ください。これねクリップ今外してるんですけど、やっぱりねダストがこうたくさんついてるんで、手ではね簡単には外れませんでした。こんなにじゃあはい、それではねクリップの方を清掃していきます。これもねワイヤーブラシとか、あとねこれ使ってるのはもう中性洗剤入れて水ですね。これでもう一緒にこうゴシゴシと洗うだけです。結構ねもうコテコテに汚れてましたね。これは違法アフテンまさしはい、それではですねブレーキローターの方を外していきます。リアブレーキはですねキャリパーをまず外す前にサイドブレーキ、こちらをね下ろしております。ということでこれねネジを緩めようとすると一緒にね回ってくるので、今ねちょっと小細工をしているところです。ホイールをね止めてたボルト2本こう取り付けまして、でそこにですねちょっとこういうスパナー等をこう差し込みます。でそれをちょっとねコテみたいな感じで使って、回らないようにしてね外していきます。次にですね古いパッドセンサーの方外していってます。ちょっとねこのボディの方に
こうクリップ止めでいろいろしてあるので、途中でねカットして引っこ抜いてます。接続コネクタの方はこの奥の方にあるんですけども、手をね伸ばせば届く範囲なので、作業のはねそれほど難しくはございませんでした。削れてるやろ。はい、それではですね、新しいセンサーの方の取り付けです。コネクタの取り付けはこれ下から写した画像となるんですけども、ここにね穴が開いてますんで、手を突っ込んで取り付けれるようになっております。あとはですね、このコネクタ部分をクリップに留めるんですけども、目視で確認できないんで手探りになるんですが、まあなんとかね取り付けることはできました。さっきのクリップとこリアセンサーについてはクリップがねちょっと数が多くなってます。でフロントと比べるとリアのケーブルがちょっとね長めになっておりました。なのでコネクタの位置とかも結構ねタイヤハウスから奥の方についてるんですけども、なんとかですね作業できるような感じで、手を突っ込めば届くような範疇でした。でね、クリップもねたくさんあるので元ついてた位置とかをねちょっと覚えてて、でそこの、同じ箇所にね取り付けるような感じで作業の方していきます。はい、それではですねブレーキローターの方を取り付けていきます。ですね、フロントブレーキの時はキャリパーのステーをね外さないとこのブレーキローター外れなかったんですけども、リアブレーキの方はちょっとね小さめなんでステーをつけたままでも取り外しができます。危ねえ。はい、それではですねクリップの方を取り付けていきます。泣き止め防止のグリスですね、これちょっとね塗布して取り付けます。2年間ちょっとねブレーキ泣き悩まされてたんで、ちょっとねグリスの方たっぷりめにつけておりますけども、少量でね大丈夫だと思いますんでつけすぎには注意してください。はい、パッドの方も取り付け完了しました。次にですねこのキャリパーの方を取り付けるんですけども、ピストンがね飛び出てます。でリアのピストンにつきましてはスクリュー式になっておりますので、右の方向にねじ込んでいくと引っ込んでいきます。
私の場合はこれですね、ラジペンをちょっとね使ってこのねじ込んでいってますけども、なんかねもっといい工具があったらそちらの方がいいと思います。結構ね硬いです。いけるか。硬いな。いけた。これ押さえて。はい。はい。オッケー。分からんようになるけど反対側してみるか。もう一発。よいしょ。OK。はい、それではねリアブレーキの方取り替えが完了いたしました。あとはですねパッドセンサーの方ね、これはめ込んで完了となります。なんとかね前回のフロントブレーキに引き継いでリアブレーキの方も交換完了いたしました。これでね2年間こう悩まされ続けてたこのブレーキ泣きともお別れということになると思います。はい、ということで最後までご視聴ありがとうございました。また次回もよろしくお願いいたします。